2分の π から2分の π に反映されるということになります。上にありました。であとですね、タンジェントをθに関するよく皆さん使っている公式を使いますと、1プラスタンジェント2乗 t、これがタンジェント2分の1に等しいというのを、皆さんよく知っている公式だと思います。でこれを使いますと、問題はその辺のコサイン2乗 t をタンジェント t を使って表すればよいということになりますので、実際にこの公式からコサイン2乗 t というのは、まあ要件逆数というのですね、1番です。タンジェント2乗 t 分の1ということになって、結果としてですね、今タンジェント t を x と置いてましたから、x 2乗になって次に fx の導関数が x 2乗になるということで計算することができます。大体あらすじは以上なんですが、皆さんこのぐらいは大丈夫ですね。式をこう簡単と変形していけば、出ますので、各自確認しておいてください。ここまで大丈夫ですか。一応多くの人が打ち終わるのでちょっと待ちたいと思います。次からちょっと新しい話題に入ってます。もしくは教科書にも一応導出の仕方は書いてありますので、そちらも参考にしてください。大体よろしいでしょうか。それでは今日とですね、あと多分その来週にかかると思うんですけれども、そのこれからの時間でですね、大体今日と来週ぐらいで自分の話を一段落させたいと思っているんですが、これからの話は自分の中で、一番大事な話と言って良い話ですので、ぜひ聞いていただきたいと思います。大体今までの話は導関数の計算とかですね、は多分皆さんの高校の数学にもある程度やってきた部分が多いかと思います。で、これからの話も高校の数学でも出てきている内容なんですけれども、一応もう一度その数学的な意味ですとか使い方などをなるべく強調して皆さんにお伝えできるようにしたいと思います。で、これから説明する内容なんですが、大体次の3つの話をします。1つ目は、平均値の定理。まず項目から先に書きますね。2つ目は、テイラーっていう。最後3つ目は、税金解析という話題です。で、以上の3つのことを行う主な目的なんですけれども、微分を通して、
例えば数学ですとか、皆さんがこれから物理ですとか、あといろいろなその問題でその扱うですね、関数の、まあ、いろいろな性質を調べようという観点があります。で、もう少し詳しくそれぞれの項目について、述べていきますと、検討値の定義ではどういうことをやるかといいますと、まあ、F の相関数ですね、F の相関数の性質から、その元の関数 F の、まあ、情報を知る。例えばその情報ってどういうものかといいますと、その F が増加しているかとか、それから減少しているかとか、あとそういった振る舞いですね、そういった性質をその増加数のを見ることによって知ることができると、まあ、あの関数の増減とも言えるような話で、まあ、これはもう皆さん高校で慣れ親しんだ話だと思いますが、一応この授業でそういう性質がどうやって導かれるかということを、まあ、なるべく具体的に伝わるような形で説明できればなというふうに思います。で次に、2番目のテイラーの定義の、これは、この値値多項式、関数 F を、まあ、ある点X イコール A の周りで多項式に展開する。でこの多項式に展開する、もしくはその急もっと一般的に急数に展開するのをテイラー展開といって、それは皆さんも知ってる、もしくは物理で出てきたかもしれませんけれども、その多項式や急数でその関数を展開することのご利益の時っていうのには、その例えばその sin x とかですね、それから log x っていうのを直接扱っていろいろ計算をしようというのは非常に困難を伴うことが多いわけです。例えばある程度6の例えば 1.37 とかの値をですね、その場で計算するようにって言われて、まず、まあ、無理と言われると難しいですよね。電卓に頼ると思います。電卓はどうやってそのログの 1.37 の値を計算してるかというと、多項式に展開して計算するんですね。だから多項式、そういう意味では多項式は非常に強力なツールです。例えば関数の値を知る上でも、指数演算だけの関数の値を計算することができます。そういうことを、まだあとはですね、そういうことをすることによって、まあ、関数の性質というのを元の形で分かるようになった性質を知ることができる。というので、テイラーの定義がその上での、まあ、強力な道具の一つです。で、最後に、全近展開は、まあ、これは2番目のテイラーの定義をより一般的な状況で扱ったような話なんですけれども、まあ、F を X イコール A の周りで、まあ、一般にはこの級数に展開することによって、その F の振る舞いを調べる。まあその手術の関数だけじゃなくて、例えばその関数の収束の発散の具合ですとか、それから、まあ、ある関数の積がどうなっているかとかですね、そういったこともできるようになると思います。ということで、まあ、これからその時間で、なんとかその3つの内容について話を進めていきたいと思います。まだ何か質問などありますか？はい。それではまずですね、平均値の定義の話に入りましょう。
教科書ですと、52ページからになっています。で、まずその関数のいろいろ振る舞いをする上でですね、そのまあ極大値、極小値といった概念が必要になりますので、そこから定義をしましょう。高校でのよく慣れ親しんだ概念だと思いますけれども、一応ここではその極大極小って一体何だと言われた時にきちっと皆さんに説明してもらえるように定義を言って確認しておきます。と教科書ですと53ページの教科書の文中に定義がありますけれども、一応ここでは一つ項目を取って書いていきましょう。関数 f は x イコール c において。ということの定義は、すみません、黒板が消えちゃったので、もう別の左側の黒板についてます。その定義なんですけども。ある体育館ですね。体育館で J が存在して、まあ、FC が、まあ、J におけるの最大値。でまあ、ちょっとまずその文章を書きましたので、もう少し直感的なこう図を使って表したいと思います。まあなんか y イコール x に関するありまして、で、まあ、今その仮に区間 a と b という区間を考えているものとしましょう。で、真ん中ら辺にこの C という点を取って、で、
で今度その点 CX と C を含まれる体育館 J というのを例えばこんな感じで考えましょう。こういう体育館 J でそうしますと、まあ、ここがその FC の値になるんですけれども、この FC っていうのは、もともと考えている期間ですね、この AB という階段におけるこの F の最小値ではありません。最小値ではなく、もうちょっと混ぜたすいません、最小値なんでこんな感じじゃない、書き直しましたけれども、その AB 区間 AB における最小値っていうのは、まあこのグラフで見ますとここだなっていうことになるので、この C 点 C における F の値っていうのは元の区間 AB における最小値では、ないんですけれども、極小値っていうのはその、まあ、ある適当なこれですね、この C を含むような、まあ、ちょっとした区間、狭い、もっと狭い区間の中で、まあ、最小値になっていれば、これ極小と言いますので、このような FC というのは、最小、この区間 AB の中で最小値ではなくて、まあ、極小値になっているというふうに言います。まあ、元の区間では最小じゃないんだけども、より狭いある区間にこう範囲を絞ればそこで最小値になるようなものっていうのが、まあ、極小値というふうになります。まあ、これが極、この場合は極小の定義ですね。まあ、極大も同じようなことが言えます。大体皆さん一応終わりました。それでこれからその平均値の定理を実際に証明していくまでに、そのいくつか定理を見ていきます。でなかなかその証明を全部書く時間がないところもありますので、なるべくこの皆さんには証明のアイデアが伝わるような説明にしたいと思いますが、まあ、この場で全部理解できるかどうかはちょっとわからないです。皆さんの予習の度合いとか、それからそれまでの勉強の仕方によって理解できるところもあれば、まだこの時間ではできないというところもあるかもしれませんけれども、まずなるべくこう僕も皆さんが理解できるような説明を試みますので、皆さん の, 話を聞いてもらって、まあ、分からないところはちょっとその都度質問などをしてください。で、最初に一つ定義があるんですけれども、ページ 2.8 というので、教科書では52ページにある定義です。
まずその内容から説明します。まあ、カス FX と考えるんですけれども、カス FX が、まあ、C、まあ、C っていうのを考えるわけですね。 C を置いて微分可能とします。で、この時この FC というのが特大値か、まあ、特小値であるとしましょう。で、そうしますと何が出るかというと、この C における F の微分係数の値は0というのがこの定理の言っていることです。まあ聞いてみれば当たり前な気がしますよね。特大とか特小では導関数が0になると、まあ、皆さん実際にそれを使ってその関数の増減表を山のようにこれまで作ってきたと思いますけれども、まあそれがどうやって示されるかというのをちょっとこれから見ていきましょう。ここではその証明の、あ、証明って英語でプルーフって言いますけれども、証明のアイデアのみこう図で書きますので、皆さんには、あの、実際にその、まあ、このアイデアを聞いたら、1Aマカエルとか、あるいは公開とかして、その復習をした時にその教科書で実際に証明を読んで、まあ、理解できるように頑張って。考えましょう。で、そのアイデアの一つとして、これ、まあ、特大値の場合を考えましょう。特大値の場合でいうと、まあ、例えば、RX っていう RX ですね、それで、R 関数 Y イコール FX っていうのがあって、で、まあ、ある件 X イコール C を取るんですね。で、この時ですね、FC が、まあ、極大、この場合極大をって言ってますから、極大の定義から何が言えるかっていうと、ここであるその体育館 J というところ、J の中ではこの FC という値は最大なわけですね。というのをこちらの定義から思い出してください。で、この時にその導関数がですね、この区間、体育館 J の中でそのどのような正負の符号を持っているかというのを考えます。まず最初に、この X、そうですね、この X が C から右側の部分っていうのを取り出してみましょう。X が C から、C から H ですね。H は正とします。で、この関数の X が C から右側の部分を取り出してみると、まあ、このふうにグラフになっているはずです。で、ここが FC の値で、ここが F の関数プラス H と。ハムですね。です。そういうふうになっています。で、ここでですね、その C の右側を考えていますから、その右側のその微分係数というのを考えます。これ X
F ダッシュプラスのスマッシュってあるんですけれども、これどうなっているかっていうと、H を、まあ、正の方向から0に近づけて、で F の C プラス H から F の C を引いたものを、まあ、H で割るってですね。これが定理通りなんですね。で、じゃあこの右側の導関数の符号が正がどうなってるかっていうのを見ますと、今FC が F の C が増えているのは必ず、まあ、大きいですね。まあ、等しく極内値ですから。ということで、F の C プラス H よりも F の C の方が、まあ、等しく大きいので、この極限の中の分子っていうのは、0以下ということになります。一方で、H は今正としていますので、そうするとこの右側の導関数の符号値がですね、まあ、0以下ということになります。ちょっと一応これ上に上げておきます。で今度はその C の左側、x イコール C の左側を考えましょうということですね。でそうすると、x イコール C と、それから、x イコール C プラス H なんですけども、今度は H は負の値です。そうすると、今度その関数のグラフっていうのは、今、FC が極大ですので、まあ、こんな形になっています。ここは F の C で、ここは F の C になっています。で今度はこの間でその左側の導関数の同じように考えます。そうすると、F ダッシュマイナスの CH を負の方向から0に近づけなさい。で、F の関数プラス H マイナス F の C を H で割る、まあ、定義通りの式なんですが、で今度これやはり同じようにこれの正を考えるんですね。で、まあ、先ほどと同じように書きましたので、もうお気づきの方もいらっしゃると思いますが、まず文章を見ますと、F の C プラス H よりも FC の方が、まあ、等しいか大きいですので、分子は、0以下。一方で、分母は H なんですが、H はということにしましたので、この左側の導関数は、0以上となります。さて、問題はですね、この以上の事実から、ゆえに F'C イコール0と結論付けられますが、それはなぜか皆さん分かるでしょうか。ちょっとここは今わざと行間を設けておりまして、皆さんこれにたどり着けるかどうかもちょっと考えてもらいたいんですけれども、どうですか。なぜかよくわからないという人は考えますか。皆さんよくわかってる、うん、なら OK です、素晴らしいことです。一応そうですね、確認しますと、定義に戻ってちゃんと事実を確認していきましょう。 FX っていうのは点 C において微分可能ということなんですね。微分可能ということは、
前授業でやったように、その左側からの微分係数と右からの微分係数は一致するはずなんですね、微分側から。で、左側からの微分係数っていうのが0以上で、右側からの微分係数は0以下ですから、その両方が一致する条件っていうのは、この微分係数が0である以外にありえないわけです。ということから、C での微分係数の値は0になると結論付けられます。まあ、そのように定義を使ってから推論をするということを確認してください。あともう一つコメントは、逆は何かとは限らないので注意してください。すなわち、ある点 C での微分係数の値が0になるからといって、そこでそれが、F の極大もしくは極小になるとは限らないというところですね。まあ、これも皆さん多分いろんな実例やってきたのではないかと思います。で、ここまでで何か質問ありますか。はい、じゃあまあ経験値の定義というのはそんなにこうパッと聞いた感じでは自明ではないと思うんですけれども、そういった事実も最初はこういう非常に当たり前のようなステップを経て証明をしていきます。で、次が定理にっていう経験値の定理に至るまでにこの定理を経て、この次は経験値の定理となります。これ教科書では54ページで名前がついていまして、まず、その定義の内容から見ていきましょう。また関数 fx、 まあ大体これからいつも関数 fx の登場するんですけれども、関数 fx っていうのがありまして、まずこれ定義間AB で連続な関数とします。それからもう一つ条件がありまして、回帰間同じく AB を観点とするんですが、その今度は回帰間で微分可能とします。
こういう関数があったとしまして、で、まあ、A と B という関を取って、でそこで、FA と FB の値が等しいものだとします。でそうしますと、この A と B の間のどこかでその動関数、すなわちその F の傾きが0になるように C が存在するというのがこのロビンというような言ってることです。まあこれも聞けば当たり前というか、多分少なくともテレビで言ってる内容はよく皆さん分かるようになる。でこれ物理的な意味ということではないんですけれども、その物理的なその現象にこう置き換えて考えてみますと、例えば、今この関数についてその x を時刻として、なんかエレベーターを使って x を時刻として、でこの y=fx というのを時刻 x におけるそのエレベーターの地上からの高さというふうに考えます。でエレベーターというのは、まあ、滑らかに動くものと仮定しましょう。まあ、急にとあの動いたり止まったりすれば、中に乗っている人はちょっと言いづらいでしょうから、まあ、速度0からゆっくり動き出して、ゆっくり止まるというような滑らかな動きをしていたので、で、そうしますと、例えばその時刻 A と B において、エレベーターが同じ高さにあるとすると、何が言えるかっていうと、このロビンの定理の言ってるのは、そのエレベーターはその時刻 A から B までずっと静止して動かないか、もしくはその時刻 A と B の間のどこかでそのエレベーターが上昇から下降、もしくは下降から上昇に必ず転じる危険が存在するというようなことをいうふうにも呼ぶことができます。で、これも証明なんですが、証明のアイディアだけ、述べて、なるべくアイディアは分かるように、分かってもらえるようにしようと思いますので、まあ、皆さん各自で証明自体はよく見てください。まず、最初に確認していって、僕で内容なんですけれども、その F が、平均間 AB で連続である。ということから、その F がですね、この平均間 AB において、最大値と最小値を持つと。いうのが、実は一番非常に大事なことです。大事な事実です。これは実はまあ、この授業のだいぶ前の方で実数の連続性を使って証明できますという話だけをしました。なんかこの定理の 1.13 ですね。 1.13 教科書でいうと24ページになりますけれども、まあ、非常に、まあ、基本的なんですが大事なことですので、まずそれを押さえて、でそこでその最大値を、まあ、ラージ M に置いて、最小値を
まあ、スモールエールしましょう。ここまでいいでしょうか。F は F 間で連続だから、あの最大値、最小値が存在するということで、最大値と最小値をそれぞれ、最大値はラージ M、最小値はラージ M、スモール M と置いて話を進めましょう。で、あとはこの最大値と最小値が等しいか等しくないかといったような場合分けをしながら証明を進めていきます。で、まず最初のケースなんですけれども、まだ前の方です。まず最初のケースなんですが、この最大値と最小値が等しいときを考えましょう。で、これはどういうときかっていうと、すなわちこの F は定数関数だということを言ってるわけですね。次にですね、あとは最大値と最小値の、最大値と最小値ですね、あとはその最大値が最大小値より、真に大きい場合を考えればいいわけですけれども、この時ですね、まず確認しておくことは、F は、体育館 AB において、最大値、または最小値です。これなんですけれども、もう少し詳しく
見て、この関数の様子を見ていきますと、さらにいくつかの場合分けができることが分かります。最初のケースは、または最小値を持つというこの事実のちょっと違いをですね、確認しておきますけれども、変化 AB によって最大値と最小値が両方持っているわけなんですね。でこれは紛れもない事実です。で一方で、回復間としますと、これは例えば区間の単点の A とか B で最大値や最小値を持っている場合もありますから、もし区間の単点で最大値を持っている場合には、この回復間内においては最大値がないという場合があります。同様に最小値についても、区間の単点で最小値を持っている場合には、この回復間では最小値がないという場合があります。ただ言えていることは、今最大値最小値は値の答えとしていますので、どちらか一つも一つは持っているということなんですね。数学理由またはという言葉の使い方にもちょっと気をつけてもらいたいんですけれども、数学のまたはというと、これがあるか、もしくはこれがあるか、あるいは両方あるかという、そういう3つの状態を今言いますので、注意してください。で、そこでもう少し場合分けを詳しくしていくわけなんですが、まず最初の1番目の場合は、ここにありますように、これは平区間 AB 内に、すみません、最大値最小値って書くとだんだん時間がかかりますので、マックス2で代用しますけれども。回復間 AB 内に最大値も最小値も存在するという場合をまず考えましょう。そうしますと、こういう状況ですね。それから、次のケース、次のケースは、
それからあとすみません、最初のケースに関して、その FA と FB と、あと最大最小の値の代償関係といいますと、最小値、スモール A よりも、FA と FB の値が大きくて、でそれよりも最大値、ラージ M の方が大きい。こういう場合ですね。ここまで、いいでしょうか。一応、まあ、ずっと文章を2行ぐらい聞くとか、そんなに時間がかかってないので。で、あともう一つのケースがありまして、もう一つのケースは、この場合っていうのは代償関係を書きますと、最小値スモール m に比べて、まあラージ m の方が大きいんですけれども、これが実は fa の値である fb の値であります。まあこういう場合になりますね。その関数の様子を図で表したのですけれども、結論はそれほどややこしいものではなくて、実はその先ほどこの前にやりました定理 2.8 の定理を使うとすぐに示されるという、数字書きになっています。なぜかというと、その結局このどのパターンを見てもこの関数 f というのは、その体育館 AB の中に少なくとも最大値か最小値のどちらか片方は持っているということなんですね。で、実はその最大値、極大値と極小値の定義からちょっと言えるんですけれども、関数の最大値は、関数の極大値になっているわけです。で、関数の最小値は関数の 極小値にもなっているということがその定義から言えて、で、その先ほどの定義 2.8 では、その、どうなのやったかっていうと、その、もしある点がですね、で、その関数が極大か極小を取るならば、そこでの導関数は0ということをやりましたが、ということは、その、このいろいろなパターンを見ていくと、少なくとも、期間の AB 内に F は、AB 内に、まあ、極大しか、まあ、極小値のいずれかを持つと。上に、まあ、この点で、導関数、微分係数が、まあ、0ということで、まあ、この定理が示されるようになります。
まあ、こう、なんかこれから宿命しますと大見を切った割には、なんかさっきの、割と平凡な終わり方をしてしまったなと思う人もいるかもしれませんけれども、まあ、大体、その理解するっていうのはそんな感じなのかもしれませんね。ちゃんと理解すると、案外平凡な感じで終わるのかもしれませんが、でもこういう技術を積み重ねて、まあ、数学でもいろんなことをやるようになっています。ここまで大体、それでは、平均値の定義に入ります。ちょっと上に上げてこれ定理 2.10 として教科書の55ページに書かれてあります。まずその内容を説明しましょう。関数 fx を考えるわけなんですけれども、これも先ほどのルールの定理と同様に、ベクター ab において連続です。かつ、ベクター ab において微分可能と。で、この時、この平均値の定理に言っていることというのは、先ほどのロールの定理と似たような感じなんですけれども、A と B の間にある数 C が存在して、で、今度は、FA を B-A で割った値が C における F の微分係数に等しい、まあ、そういう点 C が存在するというのが平均値の定理です。でこれもやはり図で少しもう少し、まあ、直感的な意味を説明しましょう。今、まあ、y イコール fx というのが、区間 ab で、まあ、こんなふうに定義されていて、で区間 ab では連続で、その回区間では微分可能であると。で、この時の、今、定理で書きました等式の先にですね、b-fa オーバー t-f が何かというと、実は、この、FA の点と FB の点を結ぶ直線の傾きになっています。その直線の傾きが実は等式の右辺です。これは皆さんいいですよね。で、この定理に言っていることは何かというと、実はそれが右辺に
なんか等しくなっているんですけれども、それはその、この AB の区間内で、この Y イコール FX の F の、微分係数が、この黄色い、今黄色く書いた直線の傾きに等しくなるような、例えばこうなります。こういう点が必ず存在するというのが、この平均値の定義を主張する内容です。で、これもやはりちょっとその物理的な意味というよりはその物理的な現象におけるちょっと説明を試みますけれども、例えば、X を、時刻として、で Y を、ある視点からの直線の距離として、で直線上の道路をこう旅行することを移動することを考えましょう。で仮に皆さんがその 1時間かけてその 100km の距離を直線上で移動したとしましょう。1時間で 100km ということは、その皆さんの移動した平均の速さっていうのは実際100キロとなりますよね。で、この平均値の定理というところは、もし皆さんがその1時間で平均速100キロで移動したならば、その中のどこかの瞬間でこの時速100キロで移動している瞬間があるということを言っています。だからどこかの瞬間でその移動速度がこの平均の移動速度に等しくなっている、そういう瞬間が存在するというのが、この平均値の定理の、そういう物理現象に対応したような説明になります。で、これも証明を全部書くと長いので、そのアイデアだけ書きます。時間的に厳しいんですけど、頑張ってみましょう。アイデアとしては、その先ほどロールの定理をやりました。ですので、そのロールの定理にこう持ち込めそうな形に関数をちょっと変えてみるってことなんですね。このままだと、そのままだとそのロールの定理は使えません。なぜかというと、ロールの定理は本来この端点 A と B との F の値が等しいということを仮定してましたが、今そういう仮定はありませんので、じゃあどうするかというと、新しい関数を作ります。ラージ FX っていうのですけども、これスモール FX からこれ、その先ほどの定理の公式の右辺に現れたものに x-a をかけた、こういう関数を考えましょう。で、これなんですが、そのまあ、直感的にはどうなっているかというと、もともとの Y イコール FX はこんな感じであったときに、よく見ますと、やっぱり直線なんですね、この HX っていうのは。よく見ますと直線です。
で傾きはどうしませんかっていうと、先ほどここに書きましたようなその FA と FB を結ぶ直線の傾きに等しくしております。それで、X 接点をどう取っているかというと、実は X が A のところで0になるように取っています。ですので、この、引いている部分、引いている部分 HX というのはどういう関数かというと、X が A のところで0を通っていて、傾きがこの FA と FB を通る直線に平行な、こういう直線になっています。これが、今作った HX になっています。で、ここでちょっと注意していただきたいのは、例えば X イコール A で、今、この元の FX と、それからここに引いている HX の高さの差というのは、実はこれ、FA に等しくなっています。そしてもう一つ大事なのは、この X イコール B でのこの HX の値と FX の値の差、ここも実は、FA に等しくなっています。こういうふうにこう HX を取るわけですね。実際にこの RGFX っていう関数をそのグラフで書いてみますと、これだけこう盛り上がっていますから、この部分をギュッと下へ潰して格好で書きますと、この RGFX っていうのは実は感じになるんですけれども、大事なことはその X が A と B の両方で値が FA を取っているということですね。こういったものをこの部分だけ、斜線の部分だけ潰すと、こういう関数になると思います。で、あとはこのラージ FX っていうのは、解か AB で微分可能で、しかも単点での値が等しいですから、先ほどのロールの定義から、どこかで、ここですね、ここで、傾きが0になっている。これを上にあります。点 C でこのラージ F の微分係数が C になっていますので、この時に、ラージ F のダッシュの C は0なんですが、これはダッシュのこの上の定義ですね、マイナス。こういう等式が導かれまして、上に、元の根底に満たすべき式がないです。ということで、チャイムが鳴ってしまいましたので、とりあえず、前半の平均値の定義までの話は、ここまでにしたいと思います。ちょっと最後、説明がややスピードアップしてしまいましたので、分からない人はこの休憩時間中に質問をお越しください。一応、次のチャイムまで休憩します。